結果的にお客さんも台風のせいであんま他のバンドのお客さんも少なくて、って言って見ても10人ぐらいはいんねん。いやそう、なんか俺あのシーンを見て、もっと悲惨な日やるぞ。まあね。見てもおじさん普通は。いやそうだよね。バンド好きおじさん。バンド好きおじさんに。いや全然嬉しいで。もちろん今までの経験上、もっとガラガラのライブ空間ってあったよ。出演するバンドマンしかいい日に。まあ僕らはあんまないですけどね、それはね。あれ意味ないよな。そういう経験をしたこともあったな、過去に大学生の頃とか高校生の頃に。あるやろ。ただまあ動員できひんのと集客しないのはまたちょっと別やからな、なんか頑張ってだから呼ぶ気がないバンドっていうのもいますからね、たまにね。俺はまあまだマシかなって思った、あのシーンを見て。